A-PINK ピンク」ガールズ k p o p のセカンドウェーブがやってきた今年の春韓国5大音楽番組で1位を総なめにしグランドスラムを達成 k p o p アイドル戦国時代の中頭一つ出た A ピンク6人の奇跡の妖精たちがスタジオでパフォーマンス 日本初のスタジオ生ライブをお楽しみください 韓国で人気絶頂、6人の奇跡の妖精たち、A ピンク2011年、最上級の女性らしい少女たちという意味で名付けられ韓国でデビューを飾る妖精のようなピュアなイメージで韓国一の人気を誇り今年、韓国五大音楽番組で1位を総なめグランドスラムと呼ばれる異業を達成 バラエティー CM とメンバー各自の活躍ぶりも目を見張るものがあり勢いはとどまるところを知らないバラエティーで大人気のボミドラマ主演で高視聴率女優のウンジとチョロン「私たち結婚しました」に出演していたナウン日本語が上手なナムジュファッションモデル並みの美形ハヨン その熱狂的人気は海を越えて日本にも伝わり日本デビュー前にもかかわらず初のイベントには5万3千通の応募が殺到当選倍率26倍という驚異的な数字を記録また記者会見には500人以上が詰めかけた そんな熱い期待を受けて A ピンクがついに日本デビューなんと今回の来日ではウィーケンドヒップスのみでパフォーマンスを披露ガールズ k p o p のセカンドウェーブを牽引する魅力あふれる妖精たちに迫りますはいようこそ日本へ韓国から A ピンクの皆さんですイ ご紹介の方をよろしくお願いします。うん、はい、皆さんはじめまして。私はリーダーチョロンです。よろしくお願いします。<laughs> 皆さんはじめまして。私はポビーです。よろしくお願いします。皆さんはじめまして。私はメインボーカルウンジで,です。よろしくお願いします。はい、いいす皆さんはじめまして。私はピンクのナウンです。よろしくお願いします。 私はエイピンクのダムジュですよろしくお願いします,ういますではいよろしくお願いしまして私はエイピンクのセイコアヘんですよろしくお願いします、えー、ダムジュさんが一番日本語が上手と、ねはいいですね 嬉しいです今回の,あの来日でですねテレビでのパフォーマンスというのは東京 MX だけなんですよなんでなんでってここちっちゃいよかなりスペシャルな今回はパフォーマンスでしたね、うんうん、そう a k e ンド h ップス史上初の出待ちの方が、ね、出待ちそうね今日は出待ちイだ,だねこれって何か誰か不祥事でも起こしたのかな <laughs> ち,ちゃんとこれも A ピンクのファンの皆さんがねんファンの子たち会いました外に待ってたこといっぱい来られてましたよね本当にウィークエンディングス史上初といっても、ね、そうですよそれで韓国でももちろん大人気なんですけれども、うん、韓国での公式ファンクラブ会員なんとですね10万人すごいですね <laughs> ちょっともう想像できない数ですよね、うん 本当に今一番こう乗ってる感じがしますけれども、うん、はいそしてですね、えー、先日、えー、日本デビューも果たしました、えー、記念すべき1枚これどんな改めてどんな曲になってますかはい「ドノノ」という曲ですドノノは歌詞もメロディーも覚えやすい曲です聴く方の力になってくれる曲ですおー あの歌詞も、ね、日本語にされてるんですけどちょっとこう苦労した点とかありました、うん、あ私たち全員が「中」発音がちょっと難しかったかはい私は「中、うん」私が思ったよりは同じですけど先生、うん、は「うん、は違う違う」から <laughs> ちょっと時間が難しい違う「中、ね」かうん、でも「手」は。 本当に同じ？手はいいです。言いやすい。例えば私のパッドの中でなってくれるあなたがあります。お、本当にストレスが挟んで手で。はい。手。そうか韓国語の発音だとツアー難しいんですかね。はい。ちょっと。 네, 한국 발음이랑 조금 응. 다른 게 있어서 뭔가. スランツーランクバルーンと、若干、ちょっと、あらおも。そうですね、あの韓国の場合、やはり、ちょっと発音の仕方が違うので。つ、うん、とずの区別とかが、はっきりつかないので、ちょっと難しいです、ね。なるほど。でも、欧米の人かなんか、言わせると、実は、あの、ハングルと日本語が一番。サウンド的には、近いって言いますよね。うん、<ー>自分だから、こう、言葉が日本語もわかんない、うん、韓国もわかんない人が、例えば、ヨーロッパの人なんか、聞くと。うん、同じ、すごく、こう、ちょっと、こう、口の動かし方が。うん 日本人からすると韓国語の音ってすごいかわいらしい女の子とかがねうんさんとかしゃべってるとすごいかわいいイメージが私も大学時代2年ぐらい韓国語習ってたんですけどっゃってるのさもう一体以上は何かいかないそそうやな 嬉しい。あえて、まあえて嬉しい。真ん中真ん中切っぽよ。ほら、ね、それだけか。二 <laughs> <laughs> 年間だ。二年間でそれだけか。切っぽよか。セットコースもこんなもんか。<laughs> もちろん <laughs> <laughs> さあそしてですねそんな A ピンクの皆さんメンバーそれぞれバラエティの C、えー、バラエティの MC とかドラマなどなどたくさんの分野でね活躍されてるんですね特に、えー、チョンウンジさんは韓国のほぼ全国民が夢中になったと言われているドラマ「オートセイヨ1997」で主役を務められたんですよねどんなドラマなんですか <laughs> 한국의 HOT라는 그 복고 세대 가수 전설적인 가수가 있는데요. 네. 그 가수를 그 가수만을 사랑하던 어느 이렇게 열성적인 팬이 점점 성장하면서 진정한 사랑을 깨달아가는 어느 한 소녀의 성장 이야기입니다. 네. 동창회 때 이제 회상을 하면서 학창 시절로 이제 약간 리플레이하면서 좀 학창 시절 얘기를 하면서. 네. 이야기가 시작되죠. 네. 네. 「王女星王1997」19というドラマなんですけれども、はい、これは当時すごくあの大人気であった HOT という伝説的な歌手グループがいるんですけれどもそのグループを熱狂的に愛してやまない女の子がいますその女の子がどんどん成長しながら本当の自分自身の愛恋っていうのを知っていくというその姿を表しているんですけれども現代2012年の同窓会を開きながらかつて97年はこうだったねって振り返るような形になっているドラマです。 そうするとファッションなんかも当時のを着てたのです <laughs>、うん、はいで新庄市でサボットもあらっで実際に私自身の私服も着てで、えー、当時の当時のっていますでベッパンバジルとちっちゃさそいメソースいい当時の雰囲気が出るように例えばあのオーバーホール的なものも自分であこれがいいんじゃないかなって選んできたりもしましたでも実際97年ってまだすごい子供 <laughs> でしたよね。五歳,歳です。五歳。はい。<laughs> じゃあ、あんまり覚えてないじゃないですか。当時のこう流行ってたものとか。あ、それでも、うちの両親が結構アナログなもものが好きなので。<ー>その当時の文化っていうのは結構接してきました。なんか、たまごっちが。 出てるって聞いたんですけどドラマに。はい、あ玉子チー本当に好きです。好き？はいはいはい。はい玉子チのまに平和にまにまに過ごした私もやりましたけどたくさんひよこが死んじゃいました。難しいね。そうそうそう。韓国でも流行ってたんですね玉子チーは。ええ。めちゃくちゃいろんな種類で流行をやったんですよ。ディジモーのアドベンチャー。 そうですね本当にすごくいろんな種類のものが流行って、うん、デジモンアドベンチャーみたいなのもありましたへえー、なるほどねそしてですね A ピンクさんの間で流行ってるもの他にもあるんですよね、うん、上野さん紹介の方よろしくお願いします、はいえー、こちらですね A ピンクさんの公式ツイッターなんですがこの写真 A ピンクさんの間で大ブームのセルカ棒を使って撮影したものなんですよね現物が今るさんの手元に、はい、あるようなです,がこちらです これね、これ皆さん私物？買ってない。番組がね用意してた。そう。私物ですかこれは。違う。ちょっと違う。あ違うか。これねこうやってね、これスマートフォンここに付けて、伸ばして、でですね。

そそうそうこれがねあの日本でもね結構今私なんか EDM 系のフェスとか行くとみんなお客さんがこれ持ってステージ撮ったりみんなでセルフィーしたりっていうこれアクリルのそれ持ってるあ本当ですかほら僕フライボードやるじゃないですかで水の上で、うん、あのそれをやると あの水に落としても沈まない浮くのうんあそれ便利ですねだからあのウォータープルーフの GoPro のパッケージを入れてやりますかなり、まあ、のマリンスポーツで撮ったら迫力のある写真撮れそうですねあ,すありますさあここでですね A ピンクさんを迎えてこのコーナーです海外セレブ今日の一言 海外セレブから有名人、アスリートやミュージシャンなど幅広い層から人気の SNS サイト「WeekendHips」では海外セレブを中心に彼らの書き込みを独自に紹介あなたにもセレブ気分を味わっていただこうというコーナーですそれではスタート はいこのコーナーでは海外セレブのインスタグラムやツイッターの発言もご紹介皆さんに世界の最新エン,タメンエンターテインメント事情をお伝えするというコーナーですでは早速参りましょうこちらビヨ,ンセオンザ眉毛ビヨンセさんのインスタグラム10月21日にアップされ71万3000件のいいねを獲得しましたこちらの写真をご覧ください ファッションアイコンとしても注目されているビヨンセさんですがアップしたこの写真が話題になりました今野さん何が話題になったのか分かりますか前髪ででしょそ<の>そううななん,でなんですない ライン前髪がないんですラインです眉毛の上レベルではなくて生え際に近いおでこ丸出しの状態なんですね音差生え際ですね音差生え際なんですよ <laughs> 英語で前髪をバングスといいますがすでにビヨングスなんて造語もできましたでもイマルちゃん昔からやってたよねそれ随分前に結構短いのは好きで際だよ、ね、好き、はいはい、短いの はい、あ、私がってことありがとう <laughs> ビヨングスビヨングスビヨンスやってましたビヨンスでも日本人の子は結構ね結構昔からやってはいたねやってるかもしれない韓国とかどうですか短あの前髪短いい子とか結構います中,が中学生 잘못 자르면 미용실 이렇게 가다가 이렇게 미용실 가는 돈이 아까워서 이렇게 자르다가 잘못 자르면 점점 점점, 점점 이렇게 짧아져서 이렇게 짧아지는 경우가 있거든요. 에이, 중학생とかがの美容室に行くお金がもったいないので自分で前髪切ってあちょっと失敗したらまたもうちょっと切ろうっていうんでどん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 短くなっちゃってすごい,分かる,どんどん短くなって,시마なくなっちゃうんだよねさらにですね. こちらあのレディー・ガガさんもですねギリギリの前髪の写真を掲載したんですよガガはウィッグじゃないですか多分あウィッグなんですかねもしかしたらもうこういう短い髪がもう秋冬のトレンドっていうことなんですかね何ですかね<ー>続いて参いりましょう<は>こちらです 本日日が誕生粋なプレゼントケイティ・ペリーさんのインスタグラム10月21日にアップされて35万3000件のいいねを獲得しましたこちらの写真はいあ確かに前髪揃ってますねこちらの写真これはサンタモニカ通りにあるシェイキーズの看板なんですがここに皆さん「ハッピーバースデーケイティ・ペリー」と書かれていますよねこコメント欄には 私の友人が素敵なプレゼントをくれた夢が叶ったわと大興奮のケイティさんなんですこれはどういうことかというと、はい、前日二十日のケイティさんのツイッターに遡りますツイッター何か書いてあったんですかそうなんですこちらケイティペリーはい 誕生日に欲しいものそれはサンタモニカ通りのシェイキーズの看板に掲げられた私の名前とつぶやいたんですねこの SNS を使ったおねだりが翌日に早速叶えられて KT は大喜びしたということなんです<ー>、はい、本日が誕生日を迎えた KT さんですがね,ねはいそうなんですどんなお祝いされたんでしょうね <laughs> お友達優しいですねすごい大掛かりなサプライズですよね嬉しいだろうな、はい、の中やっぱり吉田のいから <laughs> <laughs> 今のご誕生日おめでとうみたいな考えてるそんな感じなのかな <laughs> シェ日本のシェイキーズは吉野家さんなんですよね日本にシェイキーズありますよ日本にシェイキーズさんってあります <laughs> シェイキーズピザさん。<ー> <laughs> はい。そして最後は APEEK さんの Facebook をチェックします <laughs> はい。 こちらは23日にあみさんは同ですはい日本での大阪と名古屋のイベントを終えた皆さんが感謝の気持ちをフェイスブックにアップぼみさんが頭につけているのはハングル語でぼうみと書いたヘアバンドです、はい、ではリーダーのチョロンさんファンの皆さんへメッセージをお願いします今日生放送であ拶することができて楽しかったです これからのーノ,ーノーで活動頑張りますので応援よろしくお願いいたしますありがとうございますまいありがとうございます本日のゲストは a p i n さんでした、はい、CM の後は映画コーナーです